安いかな。 ZRX の
これやったら51、50.3やから、まあなんとか1ミリぐらいやったらいけそうやな。この上がいらない、ここがいらんない、だけど下がきれいに取ってあげんとダメ。で取ったとしても今度つけるときは大丈夫やな。うん。これはでも逆にパワヒルの方がみんなできて、こっちの方が難易度高いな。どうしようかな。でもまた三国に戻したくなるかもわからんしな。エンジン下ろさな外れへんしね。ちょっと困ったな。95.9。94.27。こっちの方が短いやな。まあほぼ一緒やけどな。続くことは届きにくくなるのにスカスカ。ちょっといろいろね試行錯誤してみたんですけどね。これ要はこういうおむすびになってるな。取りました。これも折れて戻ったやな。まあちょっと掃除もう一回しよう。そうけどな。強いて言うならこっちのリングがちょっと若干ちょっとブスっとかなって感じやね。これかな。乗ってないのに壊れるっていうね。はこういう首振りの8ミリがあれば外れます。オイルバンジョをちょっとずらしてもう死にかけですわ。一応まだ分解清掃しますけどね。これがストックの中古で、これがリプロ品の新品。今回これ入れますわ。でこの2つ整備して緊急用で
保持しておきます。はい、まず裸、前期はもうこれで終わりなんですけど、中期以降のやつはカバーがつくんで、まずネジ穴にボルトを刺してスターターの位置を合わせてからカバーの穴と友締めせんとダメなんで、カバーやめる人はごめん、カバーやめる人はもう短いネジに変えて止めるかですね。カバーやめようかな。まあでもホコリとか雨のこと考えたらつけとう方がええやろな。でアーシングはこれとちょっと見にくいんですけど、これとこの裏とセルモーターの間にねかましてあげます。はい、フロートの実油面見て、で収まりもう一回見るのとセッティング、パワーヒルになっちゃったんで、純正比で 113% ぐらい狙ってね、だからメインジェットがほんまやったら110ぐらいなんですけど、とりあえず105でいってます。で、ニードルを一番濃いめのテーパーのやつにして、スローは41番入れてみました。本当はスローが39でメイン110ぐらいにしたいんですけど、ちょっと手持ちのジェットがないんで、ニードルと組み合わせてとりあえずちょっとうまくやったつもりなんで、これでいってみます。お腹すいた。はい、アクセルワイヤーつけました。であとチョークワイヤーはね、一番緩めたらね、インパルスの使いましたよ。これで引きますね。ほら、これはラッキーですね。心配やったらここちょっとだけ削ってね、ここをちょっとグッといがめでやったら大丈夫っすわ。はい、何もかもが適当やけど、まだなんかスロットルも渋いな。はい、燃料もつないだし、フワッツもキャップしたし、キャブはこれでちょっと直キャブで、オーバーフローしようや。なんでマジでなんでやろう。
これ古いフロートバルブ使ったとこや。1個。やっぱお風呂やからあかんかったんや。最悪じゃん。やり直し。電圧が弱い。あとは同調とかね。